ガールズグランプリ優勝は誰だ。遠投は6番車吉川美穂、1番車佐藤美奈、3番手が車間を切る、ジャンガダル誘導が引いてラスト1周半、仕掛けるのは誰だ。児玉葵は5番手、坂口風花は7番手、戦いの口火を切ったのは今年も小形真央、5番車小形真央が主導権を取った。残り1周回、2番手吉川美穂、佐藤美奈はしきりに後ろを見て、いつ発進する、行った佐藤美奈、行ったマーク追走は4番車久米詩、児玉葵は5番手、いけるのか、佐藤美奈、いいスピードだ、児玉葵、高いところ踏んでいくが、間に合うか、車間が詰まらない、佐藤美奈が圧倒的1着、今年のガールズクイーンは佐藤美奈、左手が上がった、パリオリンピックも期待したい。